皆さんこんにちは、福田です。今から北海道に行っています。あれ4時半に行くと思ったけど、今は5時過ぎてるかもしれないと思うけど、そうここから400ぐらいバイクで行って、その後船を乗ります。そこも会いましょう。船で会いましょう。バイ。今時間ないので行ってきます。乗る船、これ船なの？オッケーオッケー。はい。30m右、こっち右。何しゃべよう。疲れたしか言うことできない。フェリーのところです。今からのところです。いっぱいいてます。いやでも見たらわかるやな。茹でたので部屋に戻ります。ご飯の匂いしてる。食べに行きましょう。お腹すいた。
今からラーメン食べます。700円。朝から何も食べてない。今ですラーメン。多分ここまで着くの大体5時間かかると思います。だから何々セブンイレブンも買ってやってお弁当を買ってきました。はい、失礼します。食べますね。ごめん。さっき疲れて2時間寝て起きて今来たと太陽もないです。写真撮みたいです。多分家の中に着いたかもしれない。あれ Wi-Fi も物はないし何もないし取らない。でも大丈夫です。あれ大丈夫です。これも今海のそばです。それであれ昼だったら友達いたのはとっても綺麗し嬉しい気持ちだったと言ってた。今だったら怖いです。見れないとかそういうなんとかなんとか言って。あれ私の考えるはあれ人生も同じじゃない。同じ海でしょ。ちょっと時間だけ違うでしょ。それだけでなぜ怖がるの。めっちゃ綺麗でしょ。見えないけどでも乾燥とか風でなんか気持ちいいがそういうです。人生も楽しいとか苦しいとか両方あるからその人によって違うです。その人は楽しいの言葉その楽しいにどのぐらいハイライトするか長いまで続いていくかそういうによって違うから